松太郎の冷麺を頼んでみた。新宿おたき橋通りにできた牛丼でおなじみの松屋の新業態松太郎。今日は冷麺980円を注文しました。全体的なビジュアルはこのようになっておりまして、具材はキムチ、ネギ、メンマ、キュウリ、チャーシュー。麺は盛岡冷麺よりはちょっと細いもちもち麺です。トッピングで貝柱をつけてみました。スープは最初から酸味が強め、人によっては酸っぱいなと感じるかもしれません。トッピングの貝柱は冷麺に放り込みましょう。今みたいにめちゃくちゃ暑い時期にはいいかもしれません。まだやってませんがお持ち帰りもできるみたい。行列も落ち着いてきたので一回行ってみて。チャンネル登録よろしく。